ライオンはジャングルの王様と呼ばれるけど、実はジャングルには住んでいない。ライオンのオスは一日ぐうたらして過ごし、狩りはメスがする。オスのライオンはその立派なたてがみでメスを引きつける。でも、たてがみがあると暑いから、暑い場所に住んでいるライオンはたてがみが短かったりする。ライオンの鳴き声は5キロメートル離れたところからでも聞こえる。そのため、他のライオンにここは私の場所だから近づくなよと伝えられる。子供のライオンは子ライオンと呼ばれていて、可愛いが、成長が早すぎてあっという間にライオンになる。ライオンは社会性が高くて、家族の絆がとても強い。